今回は今まで検証したものの結果と要約をまとめてみたのだ。当チャンネルでは主に戦闘に関して検証してきました。自キャラのものと戦闘色の仲間の検証ですね。火力だったりバフの効果の検証なのだ。中には視聴者様から間違いを指摘されたものもありました。そちらは今回修正したものを紹介していきます。それでは早速見ていくのだ。まずは自キャラの各戦闘色の技の威力値を出しました。これは攻撃、魔法攻撃プラス160の防具を着て新時の武器を装備した状態で訓練かかしを殴りました。そしてそのダメージを王国兵士の通常攻撃位置を100として算出しました。王国兵士は全体的に威力値は低めだけどテンション技は強力なのだ。傭兵は威力はトップクラスなのだけどモーション時間が長いので DPS は落ちるのだ。狩人は超貫きの矢がモーション時間ともに優秀ですね。魔法使いはバフや回復もできるので威力値は抑えめといったとこでしょうか。テンション技には属性が設定されているのだけど武器に属性をつけていてもテンション技の属性が優先されてダメージに反映されるので注意なのだ。次は各色で使うコンボでの DPS 指数を比較したものです。先ほどの威力値にモーション時間を考慮させて出したものです。こちらはカンストダメージを考慮せずに単純な DPS の比較として見ていただきたい。チャージ短縮がないものとチャージ短縮 30% をつけたものになります。狩人の DPS が1つ抜けていることがよくわかるのだ。2位は王国兵士なのだけど近接なので高いのは納得できるのだ。ただそうなると傭兵の DPS の低さは納得できないのだ。魔法使いは順当だと思うのだ。どの色もチャージ短縮 30% をつけるとしっかり DPS は上がっていますね。このことから汎用武器を作るなら新時の武器にチャージ短縮でしょうか。チャージ短縮をつけると立ち回りもすごく楽になるのでおすすめなのだ。次はより実践的な DPS でレベル100の伝説ドンバ母に毎秒いくらのダメージを与えれるかを比較したものです。各武器で飯薬なしとありで比べました。こちらはカンストダメージも考慮したものになります。カンストダメージに届きやすい狩人が伸び悩んでるのだ。反面カンストダメージの影響を受けない王国兵士が一番出てるのだ。傭兵はカンストダメージにも阻まれて火力が一番出てないのだ。魔法使いは属性武器かつ飯役ありで狩人を抜いているのだ。基本的に飯薬を飲めば火力が相当上がっていますね。それと属性武器はやはり強力ですね。伝説ドンバ母など周回する敵は属性武器を作っておきたいですね。傭兵はモーションを少し短くするとかカンストダメージを引き上げたりするなりテこ入れは欲しいのだ。次は狩人のいろいろな武器や飯役ありなしで伝説ドンバ母を何発で倒せるかを比べたものになります。狩人はカンストダメージに行きやすいので霜焼け武器や毒矢を駆使して火力を上げようというのです。1位は飯役ありのエルテネブルに霜焼け付与と闇属性アップに 10% をつけたものだったのだ。しかしこの検証で一番収穫だったのが3位の新時の弓に霜焼け付与をしたものなのだ。属性武器の場合は敵によって変えないといけないけど新時なら誰にでも使えるのでエルテネブルに一発差なので狩人は新時の弓に霜焼け付与が現状最適かもしれませんね。結果を見ると飯役は必須になりますが武器も近いよりは楽だと思います。カンストダメージが引き上げられれば結果は変わると思うのだけど現状は新時の弓に霜焼け付与で良いと思うのだ。次は伝説ドンバ母に殴られて火ダメを検証したものになります。基本的なステータスは揃えた状態で伝説ドンバ母は全て魔法攻撃なので魔法防御や魔法防御に関わるバフを試しています。こ
の検証結果で防御や魔法防御を上げても火ダメにあまり変化がないことが分かったのだ。そして伝説ドンバ母は風属性攻撃かと思っていたのだけど、まさかの無属性攻撃だということも分かったのだ。もし属性攻撃なら耐性をカンストの30にすれば550程度減らせていたのですが、ダメージ軽減マイナス255をつけた方が良いという結果に、王国兵士のガードに関しても検証して、ダメージカット率は 75% という高いものだと分かりました。ダメージカットした状態からダメージ軽減マイナス255されるので鉄壁になれるのだ。ちなみにガードしていたら360度どこからでもガードできるのだ。次は敵に与える状態異常について検証したものです。麻痺は7秒ほど無防備に、やけどは60秒間、防御魔法防御を下げるのだ。霜焼けは30秒間動きを遅くして、不用時に敵体力全体の1割分のダメージが入るのだ。このダメージは現状カンストせずに1万以上のダメージを与えるのだ。毒は30秒間敵体力全体の 0.5% 分のダメージが2秒ごとに入ります。合計 7.5% 分入りますね。眠りは殴り続ければ10秒ほど無防備にできます。そして起こす時のダメージが一発目だけ 1.1 倍ダメージになります。霜焼け不用時のダメージは基本的に1回なのでけど、現状王国兵士のソニックブレードやエレメンタルエッジで最大3回、魔法使いのバニッシュメントで2回入ります。複数陣で霜焼け付与すれば入った時点での攻撃が回数に反映されるのだ。次は敵の状態異常耐性について検証してみました。麻痺爆弾1個で麻痺させるために必要な付与率と王国兵士の稲妻切り何回で状態異常にできるかを調べました。武器に付与率プラス 100% つけた状態で調べています。敵の属性によって状態異常耐性に傾向があることが分かったのだ。麻痺は多少差はあるものの全員入るのだ。やけどは炎や水タイプの敵には効かないのだ。例外でガン燃えパンサーには効くのだ。霜焼けは水タイプの敵には効きませんね。炎タイプの敵には効きにくいです。眠りは闇タイプの敵に効かないですね。毒は大地タイプの敵に効きにくいです。伝説ドンバ母は眠らないのだけど、視聴者様からの情報でやけど付与した武器と併用すれば眠るみたいなのだ。謎なのだ。ここからは戦闘職の仲間に関する検証です。20名全員を条件を揃えてソロで戦ってもらい、その討伐速度でランキング化したものです。再開のオデオンを基準の100として火力指数を出しました。ククが1つ抜けて火力が高いのだ。2位は霜焼け付与もできるスノーなのだ。3位は通常攻撃も強いルーザ。4位は麻痺付与もできるのにネクが入ったのだ。下位5名はスペシャル技にダメージがついてないので低くなっていますね。火力にはスペシャル技の火力が大いに関わっていることが分かりましたね。ジークに霜焼け付与がつけばもっと高くなるでしょうね。ククのスペシャル技の威力値はすごく高く、弱点属性でなくても飯薬を飲めばカンストダメージ ×2 を与えるのだ。スタメン第一候補なのだ。次は核金管ボスを物理色と魔法色で倒してみて、その討伐時間の差で物理防御魔法防御が高い敵を探して、そのボスの討伐時間でランキングを作りました。物理防御が高いのは鋼鉄トーストス、魔法防御が高いのはダークでキャロッテだったのだ。鋼鉄トーストスの場合はヒーラーの白根を除く魔法色5名が上位を占めたのだ。ダークでキャロッテの場合は1位はククでしたね。2位以降は物理色が上位に上がってきているのが分かりますね。ククの火力が安定していることが分かりました。弱点属性で火力は変わりますが、敵の防御力でも差が出ていますね。
なかなか敵によってパーティーを変えることは面倒だけど、弱点属性や敵の防御、魔法防御で変えると討伐速度にも影響があることが分かったのだ。次は状態異常に関しての検証です。もともと状態異常にできる仲間やできない仲間には熟成で状態異常付与武器を持たせて比べてみました。こちらの検証で分かったことは、もともと状態異常付与できる仲間に状態異常付与装備をつけるとしっかり状態異常のしやすさが上がること、できない仲間に持たせるとちゃんと状態異常にできることなのだ。もともと状態異常付与できる仲間に違う状態異常の武器を持たせると2種の状態異常にもできることが分かりました。これにより装備の幅が広がったと言えますね。僕は状態異常付与が好きなので幅が広がることは嬉しかったのだ。あとスノーに霜焼け付与武器を持たせると霜焼け付与時のダメージが2回入るのだ。最後はバフが付与されるスキルを持つ仲間のバフの詳細について検証してきました。まずはオデオンです。小範囲に30秒間攻撃防御を 10% 上げるバフを巻きます。バフ時間は良いのだけど上げ幅は正直微妙なのだ。その上範囲が狭くモーションを見てからもらいに行くのは困難なのだ。デコ入れが欲しいのだ。次はルージュです。周囲の敵を麻痺させるとともに30秒間味方の攻撃を 10% 上げるバフを巻きます。こちらは範囲が広めなのである程度近くにいればしっかりバフをもらえ増進もできるのだ。ただ上昇値は先ほどと同じで微妙なのだ。こちらもテこ入れは欲しいのだ。次もルージュです。体力が 50% を切った時の自己バフで攻撃が 40% 上昇しますね。これに関しては上昇値は申し分ないのだ。ただし回復が制限されるので維持するのは難しいのだ。ルージュはスペシャル技にダメージがないのでこちらを駆使しても火力は低めなのだ。最後はシロネです。設置型のバフで小回復と30秒間防御を 10% 上げます。ヒールは大変助かるのだ。ただバフに関しては微妙なのだがおまけと考えるのだ。こうして見ていくと仲間のバフは微妙なものが多いのだ。その点アイテムの効果が高いことがわかるのだ。いかがでしたでしょうか。今まで検証してきたものをまとめてみました。どの検証もしてみて本当に良かったのだ。いろいろなことが分かって戦闘をより楽しめるようになったのだ。今後もし戦闘に関して調整が入れば変わるかもしれません。そちらはご了承ください。調整が入れば検証を喜んでするのでその際はよろしくお願いします。今後もアップデが来ればどんどん検証していくのだ。来たるべき新モードも楽しみなのだ。新モードに関しては小出しでもいいので情報は欲しいですね。9月26日にファミ通から完全攻略本と銘打った本が出るのでそちらも気になるのだ。検証したものの答え合わせができればよいのだ。当チャンネルでは他にも仲間の火力比較動画、仲間の結論装備紹介、汎用おすすめパーティー紹介、バカデッカーな大陸の効率的なエリアランク上げ方法などを扱っておりますのでぜひよろしければご視聴ください。どちらも概要欄に貼っておくので要チェックなのだ。このようなまとめ動画になりましたが皆様のお役に立ちそうでしょうか。もしよろしければ高評価とチャンネル登録をお願いします。それではまたお会いいたしましょう。ではでは。またなのだ。